2回受けてみて違いとかってありましたか？いつもトイレが夜中に3、4回行くんだけど、それが1回目があった、その日に、本当に、この受けた治療が関係あるのかなと思って、今もう2回ぐらいになってるから、いつもちょっと少ないんですよ。レーザー治療のおかげなのかなって思ってます。ありがとうございます。徐々に良くなればなと思って。